今回テーマフィルムシミュレーション座談会 X とか GFX の画質設計をしている3名参加させていただいています。まず藤原さん。はい、藤原です、よろしくお願いします。そして西尾さん。西尾です、よろしくお願いします。そして私入江です、よろしくお願いします。今日はこの3人で進めさせていただきます。富士フイルム開発者によるプロダクト解説 X ラボ。フィルムシミュレーションに携わる3人が機能を徹底解説。まずはこちらの議題から。諸説あるんだけど、デジタル一眼レフが黎明期ぐらいの時にプロの写真家さんたちが自分のワークフローに合わせたものが欲しいっていうふうに、そこに対して富士フィルムが撮ったのがフィルムシミュレーション。当時最先端だったデジタルカメラにわざわざ、その言い方悪いけど昔のフィルムみたいなモードをつけるってどういうことなのって必ず言われることがあったと思うんですけど、まあ、今ですらフィルムって結構画質に関しては本当に最先端っていうもので、まあ、それをなんとか入れるってことは、まあ、カメラメーカーには当然できないので、まあ、富士フィルムがやったというのが、まあ、ある意味必然だったわけですよね。まあ、それ以降、フィルムシミュレーションいくつか増えてきたわけですが、結構フィルムシミュレーションっていう割にはフィルムの名前がついてないのが結構、うん、まあ、一番最初クラシッククロームですよね。クラシッククロームってフィルムの名前が使わなかったんですよね。もともとはあれはドキュメンタリー用に開発してて、ベルビアであったりとかプロビアっていうのはちょっと発色が良すぎるというふうに、いい発色いいっていいことじゃねえかって思うんですけど、もっとシリアスな場面を撮りたいと言われましたね。不法投棄であったりとか、そういった社会現象を撮るのにこんな発色良すぎたのじゃ表現できねえだろうって、綺麗にゴミが落ちてるみたいな。そういったシリアスな表現をするっていうのに重点を置いてクラシックロームを開発していって、うん、じゃあドキュメンタリー系の写真集たくさん見よう、それから色の傾向であったりとか絵の階調の硬さであったりとか、そういったのを検討して作り上げたと。それで言うと次クラシックネガっていうのが出て、逆というかフィールドの名前がついてないのに一番フィルムっぽいというか、そうね。まあ開発者のまあ観点からすると結構チャレンジングなことしてる、うん、普通はいいって言われてるね、カラーバランス、うん、明るさに応じたカラーバランスをあえて崩して見るっていうのをやってて、ハイライトが赤でシャドウが緑なんですよね、うん、デジタルだとね、黒いところは黒でグレーはグレーで、うん、明るいところはちゃんと白に飛ぶっていうのが、うん、きっちりしてるのはデジタルの世界だと当たり前だったんだけど、うん、アナログの世界だと難しいことだったんですよ ね、 そうね、うん、すごいインパクトありますよね、うん、結構他のフィルムシミュレーションと並べた時に一個だけちょっと異質なデジタルしか知らない人からすると、うん、RGB のバランスが崩れてるっていうのが多分斬新というか新鮮なんだと思いますね、うん、で結構なんか若い人からも人気があるって言いますよね、うん、だからフィルムシミュレーションって何ですかみたいな質問なんだけど、うん、答えとしては撮影等に合わせて、うん、まあ、変えて使ってくださいっていう、うん、そういうモードなんですよね、うん、いろんな方から難しいって言われるよね。そうですね、うん、気づいたらもう実は19種類ありますからね。19種類最新種類、それはまあ難しいわなというところで、ベーシックな3つのフィルムシミュレーションについて語ってみようかっていうところ、うんうん、でまずプロビアといった時に、まあ、一般的にプロビアスラッシュスタンダードってついてる通り、まあ、スタンダードな色だよね。実は僕もプロビア普段使いしてて、うんただデフォルトの設定のまんま使ってなくって、シャドウトーンをマイナス1にして、うん、はい、カラーをマイナス1にして、でシャープネスもマイナス1にしてる、うん、要はちょっと柔らかめの絵にしてるんだよね。愛犬とか結構撮ることが多かったんで、はい、ちょっと柔らかめの感じすると可愛く撮れるんでその設定がデフォルトになっちゃったんだけど、まあ、それで何でも撮れるかなと思ってます。プロビアって結構この日々の出来事とかをすごい綺麗に残して、うん、何だったらシェアとかするとかっていうのにすごい向いてると思うんですけど、うん、日常的な優しい雰囲気出すんだったら、うん、今おっしゃったみたいなこの柔らかい調整しても本当にいいかもしれないですね、うん、そうね。
続いてのベルビア風景写真の土定番のベルビアをベースにした、まあ、プロビアよりもさらに期待するような色が得られるように空にはちょっとマゼンタを足して抜けを良くする、うん、緑はあれよねちょっと青を足してるよね。そうですね、緑に青を足すとちょっと青々しくなって元気よくなるんですよね、うん、そうだね、うん、僕はあの曇りの日に使ったりもしてますね。あ色ちょっと出づらい時とかに、うん、晴れてる日に本当は撮りに行きたいんですけど、うん、実際旅行とかでもしょうがないじゃないですかそういう時はもうベルビアに変えて撮ってっていうのはしますね、うん、で、まあ、ベースの最後アスティア、人物と風景とかの背景を両立するように作っているっていうのが元々のアスティアの、うん、思想で、それをそのまま踏襲してデジタルでもやってると。メリットとしては人物はちょっとソフトにする、うん、で背景は少しビビッドにするっていうことがデジタルだと結構やりやすかったというところがあって、みたいなちょっと絵作りになっていると。アスティア多分はい、なんかあるね、そうです、やっと出番ですねアスティアを使うと人物は自然にソフトに仕上がって、それでいて背景緑であったりとか青空であったりとか、そこがビビッドに仕上がって元気よくなるんですよね。家族旅行とか行ったりした時、うん、もう青い海青い空木々の緑、そこで楽しむ子供たち、うん、もうアスティアでハッピー元気っていう雰囲気に仕上がってね、うんあもう旅行に行くとずっとアスティア使ってます、うん、小さいお子さんいる人とかには結構おすすめなんですかね。そうですね、特に暑い季節に合うと思います、うんあうん、もともと色がたくさんあるところでより一層強調してくれるかなと、うんうん、今3つあのフィルムシミュレーション基本的なのを挙げたけど、まあ、結局3つすら結構使うの難しい、うん、XS10 なんかだと、うん、S10 のオートモードだとその3つをシーンに応じて自動で使い分けてくれるっていうのを入れたんですね。カバンと入れたよね。入れましたね、うん、だからさっき私が言ったような人物風景になると勝手にアスティアになってくれる、うん、これね、なかなか賢いカメラになってます、うん、X シリーズだと大抵ほとんどと言っていいほど載ってるフィルムシミュレーションブラケットの機能、ね、あれ確かデフォルト設定がその3つあったと思うんで、そうですね、はい、フィルムシミュレーションを選ぶとワンショットで3種類のフィルムシミュレーションで撮れるんですけど、うんうん、プロビア、ベルビア、アスティアなんでだったはずなんで、そこから選んで、まあ、とにかく1枚撮ったら3つ画像が出てくるんで、どれが一番自分にとっていいんだろう、一番好きかなっていうのを選んでもらえればそれだけでもあの使いやすくなるので、うん、